はい、ということで6月14日土曜日です。横町ストアプライフーズさんのバーベキューカレッジ、今年もやってまいりました。奥入瀬町の川よグリーン牧場です。今年もフリーブレイズからは2人の選手が参加、田中亮選手と、そして昨シーズンチェナイドラゴンでプレーした今城選手です。おはようございます。おはようございます。はい、起きてますか？大丈夫ですか？さっき起きたな。さっき起きました。はい、亮選手は2年連続2度目の出場。はい、はいはい、去年は参加してみてどうでしたか？楽しかったです。前菜いないの寂しいですけど。ちょっと今日いないですけどね。城さんで頑張ります。はい、はい、じゃあ今城選手はこのイベント初参加。はい、はい、そうですね。ちょっとまあ噂では聞いてたんですけど。噂、何のどこの噂ですか？まだ何やるか全然分かってない状況なんで、ちょっと楽しみたいなと思います。まあでも周りにはね、スタッフの方がたくさんいるので、はい、きっと困ったら助けてくれると思いますけどね。はい、はい、じゃあ意気込みを両選手お願いします。いや、もう去年も出てるんで僕が先頭だってやってきます。リンゴ切ったりとかしましたからね、はい、餃子包んだりとかね、はい、はい、今年もじゃあ、ダッチオーブンがありますので、はい、頑張ってください。はい、はい、じゃあ今日はよろしくお願いします。本日特別ゲストとしてプロアイスホッケーリーグでホームフリーブレイズで活躍されています、ベースの、本日はお招きいただきました、ありがとうございます。まだ僕もバーベキュー何やるか分かんないんですけど、しっかり働いて、皆さんと楽しんでいけたらなと思います。チームとしては9月から開幕して、八戸の方でも試合がありますので、試合に見に来てください。今日はよろしくお願いします。こんにちは、僕は去年に続き、2回目の参加になります。去年より上手に作れればいいなと思ってます。チームの方は今城さんが言った通りなんで、ぜひ試合に来てください。よろしくお願いします。では皆さんどうもこんにちは。今日は皆さんとバーベキューをやっていきたいなと思います。皆さんいつも質問するんですけれども、焼肉とバーベキューの違い分かる方いらっしゃいます？日本ではですね、バーベキューっていうと外で焼肉をやることを言うんですけれども、本来はですね、全部調理してから、食器にですね盛り付けて整えてから食べるっていうのをですね、バーベキューと言います。語源的にはですね、肉の塊を焼くことなんですけれども、いろいろ詳しくお話ししますと2泊3日の合宿になりますんで、今日はですね、はしょっちゃうと今みたいな話ですね。ということで、今日はですね、ある程度皆さんと作って、最後にですね、食べていこうというような段取りでいきたいと思います。で、料理が3品、あとスイーツが1品ですね。これをサクサクっと作って、お昼に、ランチを皆さんと食べれればいいかなと思います。今日のメニューは頭に入ってませんので、先生さぞ美味しいお酒を召し上がったんでしょうね。先生、カンペ見てる。はい、今日はローストチキンと、あとチーズフォンデュー、あと、ブラジリアンポークステーキっていうのをですね、ここのタイミングにかけて、やろうかなと思っております。ブラジルはですね、とにかく暑いので、塩分をですねすごく取るんですよね。で、塩分を取って、熱中症を予防するっていうことで、結構味付けが強いんですけれども、それをですね、しょっぱさを和らげるソース、モーリョっていうのがありまして、それを皆さんと一緒に作ろうと思ってます。で、作り方は至って簡単ですね。ボウルの中にこんなものあります。で、基本ですね、毎回こちらでこの教室やってるんですけれども、基本心の目で見てくださいね。心の目ってすごい大事ですね。子供の頃から覚えといた方がいいですよ。はい、これね、
あのすごくあのみじん切りしづらい感じのこの4分の1カットなので心の目で見てくださいね。で、早速皆さんにかかっていただきたいので本当にこう優しい目で見てくださいね。これ全部切ったと思ってください。はい、切った切った、見えませんと、ね。はい、ここにですねワインビネガーとオリーブオイルを入れて、最後本当はですね塩とか入れるんですけど、今日はこれですね、これじゃないとうまくない、これが大事っていうやつですね。で最後に豚バラを焼いてそれにかけて食べますので、こういう感じですね。これはちょっと箸でよく混ぜて、心の目って言ってるんですよ、心の目ですよ。箸でよく混ぜてまたラップしてこのまま置いといてください。で最後お肉焼きますんで、それまでにソースが出来上がってると思います。という感じでまずこの仕込みをお願いしたいなと思います。大丈夫ですか？はい、すっごい美味しそうですよね。すっごい美味しそう。はい、こんな感じでお願いします。はい、よいしょ。お酒に頼まれたら、じゃあキュウリやるか。いや、いいよ、何でもいいよ、しっかりね。これさ、こうガーってやってこうなの。おー、素晴らしい。いいですよね、その通り。うん、全部切り切っちゃ、あ、こっちか。これいらないんじゃない？でもそれ最後に取るもんね。最後にですよね。さすが違うね。でも多分このペースでやったら終わんねえから。カノさんまずいな。カノさん見本見せれなくなっちゃう、これじゃ。あ、そうだ、カノさん。そうだ、見せてくださいよ、カノさん。いいですね。いいね、細かなんか細かくしてくれって言われたから。細かくって言ったよ。いいね、でもね、いいよ。あれ、人間貴重面なんじゃない、ひょっとして。いえ、適当っすよ。適当、はい、いや、プレーにも出ますね、性格が。ありがとうございます。適当さが出てる。いや、違う、丁寧さが。細かいね、もう見えないくらい細かいね。これオリーブオイル。どうすか、これあれだな。え、これもうニンニク入れたら美味しそうだよな、これな。もういいんじゃない、これ。えすごい細かくからさらに。いや、大丈夫。普通はまだもう、もっと細かいんじゃん。まな板にさ、定規ついてるから。あ、そうそうそう。ほら、測ればいいんじゃん。これ何、0.1ミリってこと。うん、あ、OK。大丈夫。よかった。来ました。いいね。いいんじゃない。意外と、なんか、あれ意外とちょっとできて。やっぱり意外と貴重面だよ。普通。はい、これはそうそうそう、よし、これも一緒で、そう、おー、いいね、いい感じだね、なんかでもいいキュウリだな。どこのキュウリこれ。横町じゃない。これ横町っしょ。え、これどう、これ言っとけばさ、ボリュームある人たけんねん。一個買えば1000円ぐらいだろ。考えるよな、少しな。お父さん、うまいじゃん。うまい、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 うまい。どうすか、最高。いいじゃん、いい感じっすか。うん、いい。でも確かに去年なんかリンゴ切ってたよね、はい、アップルパイ作るね。ちょっと面白いな。でしょ、ちょっと面白いね。面白さに目覚めた。でもさ、焼肉とさ、バーベキューの違い分かる？いや、分かんない。焼肉は、本当焼きながら食べてみたいな。あで、バーベキューは作ってから食べる。全部できてからね。全部できてから。さっき言ってたけどね。まず半分に切ってやったのが多分やりやすい。半分切ってもいい。さっき聞いた。野菜なんて本当に切らねえよな。カレーと梅雨が飛ぶから嫌だな。こうか。入れたくない。お、皮がちゃう。いいですね、丁寧なプレーで。これ見てくれてる人いるかな。ないでしょ。いるよ。去年去年このバーベキューのやつのが一番あれですよ、最大視聴数ですよ。マジですか。もちろんもちろん。やっぱ俺と善さんの面白さが更新できっかな。
編集3日かかったからね。いや、ほんと更新できるのも乗算したよ。もうけど取れ高十分かもしんない。取れ高ジョーさんさ、あんま面白くないじゃん。おい、いや、おい、本当にじゃねえよ。他の人、ジョーさんっておとなしいなと思ってるから、今ここちょっとキャラ。いや、おとなしいじゃん。いや、それはおとなしいでしょ。うん、意外な一面を。キャラ、そう、変えてた方がいい。今からうん。すごいすごいわ、ジョーさん。よし、すごい、喋ってる間に、あっという間に大したもんだよ。ありがとうございます。あれ、指でかき混ぜるっすよ、ね、あーそうだ。あ、指じゃない、足いや入れるから待って、これいいんだよね。それ何、うん、入れるっつって全部でいいよ多分。分量初めて今日の仕事、分量測ってる。これのためだけに待ってほしい。まあ、実質臭いわ。ちょっと酸味のある香りがしてきましたね。ブラジルのビネガーですからね。ブラジリアンステーキ。そうですね、ですね、今日作るのはで、塩だれ、タレだから、ドレッシングだよ、もともとね、万能調味料だよ。いいですね。味見していいね、うまいな、ジョーさん。いや、本当にすごい。よし、蓋、ジョーさん、いいね。まあ、多分やんねえかな、そんなこと。一年一回。まずはレモンを全体まんべんなくかけるんですね。中にも入れます。全体にもまぶしてね。あ、いいですね。地味にニンニク剥いてる。いやでもこっちの方が細かい作業だ、上手。確かに、そう、うん、そっちの方がやりやすいと思う。いくよ。なんでその高い力、そういうの、いやオリーブオイルじゃないし、めっちゃ高橋さんめっちゃ期待してた。いいか、うわーみたいな、いらない、全部入んないよね、全部バラバラでむせるってことね。めっちゃ小泉さんが期待したんだよね。やると思った。ベタはあんま小泉さん好きじゃない。はい、豆乳、いや、大事だな、ここに蓋閉めるか、これでよし、絵的に盛り付けるのが大事だよ。、うん、このチームは。そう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 、いいね。プラス、おい、人参と、おい、じゃがいも。なんか変態くせえ。もういいんじゃないですか。いいです。そうか。いいじゃないですか。芸術的。どこに入れるか覚えとかないとね。チームフリブレだからね。あ、結構味がしっかりついて美味しそうですね。よし、塩コショウいっぱいいきましたからね。社交辞令だよ、社交辞令。本気にすんねー。めっちゃさ、盛り付け大事とか言ってた。そのままボロン入ってた。いいよ、お嬢さん。はい、よし、ちょっと量、豚肉よ。うん、カナさん、もう豚肉焼き始めるって言ってましたよね。そうですね、焼いちゃいます。でも僕だってウインナー見てたから聞いてないんだよ、話。はい、でも落ちるから、塩コショウ。そう、うん、落ちるから大丈夫。うん、そうすると、すごい、なんか密着みたいになってる、ジョーさんの密着みたいな。やばい、作れる。いや、取れ高ない。いや、あるいや、ほんと大丈夫。でもなんかジョーさんもね、もっと欲しい、なんかみたいな。トレガーとしては、そう、トレガーとしてはやっぱ面白いこと欲しいね。CM いけない、いけない。見た方がやっぱりほら、1個食べてみる。そう、1個食べて、あ、味の感想を言う。なんか1個食べて、いや、まずいみたいな。熱くねえか、どう。いやいや、もう生。生。あ、さっき今城くんをおじさん呼ばわりした子供が。おじさんじゃないよ。おじさんじゃないよ、まだ。まだ20代だよ。子供と、そういうなんか、そういう感じの嬢さんもいい。うん、いい家撮れてる。子供と触れ合う。うん、何年生まれる。話しかけたら逃げられた。うん、じゃあ白山で中学校行くの。いいよ、本当。
本当はないでしょ。くれない言われてもな。あのスポーツ投げてんの、うん、あ、そうだ、何やってたっけ。え、サッカー、え、柔道。おお、ちょやってやって、試合して一回今ジョーさんとちょっとやって、これから柔道やるぞ。畑野くんとちょっとやってジョーさんでやって、柔道やる、大丈夫だよ、ガチでガチでやった、投げちゃっていいよ。でもやっぱファイターのジョーさんからしたらね、得意技は何なの。大外狩り、おお、強そうだ。量やってもらえ。いや肩痛いの。怪我しちゃダメだ。僕も腰やってるもん、まだ。いや、本当だって。お、いいですね。戻っていいです。逃げられた。今のいいっすよね。今の使える。戻っていいですかってさ。もういいっすか。気使って言ってくれたの。戻っていいですかって。今のいい。すごい。皆さん、お皿、買いますか。やだ。これもう味がついこれでも書いたら終わりついてるついてる、うん、味、穴揚げ塩コショウ振ったじゃないですか、うん、でも食べても塩コショウ味しないでしょ、うん、だから落ちるの、まあ、中外側と一緒に食わないとダメなんだこれ、多分。やっぱ鶏肉ばかり食ってんだ、うまっ、うん、そうか、しえ来シーズンじゃなくても今シーズンですね、はい、はい、の目標意気込みを最後にお願いしたいと思います。今城選手どうぞ、はい、僕たちは今あの9月の開幕に向けて、まあ、これから7月にチームみんな集合して練習するんですけど、まあ、この2ヶ月3ヶ月が一番こうホッケー選手だって一番きつい時期で、皆さんに試合を見せるまでにすごく今頑張っているところなんで、ぜひ今年はプレーオフ行って優勝できるように一生懸命頑張りたいと思うんで、ぜひ試合見に来てください。はい、ありがとうございます。まあ、今話もありましたが去年は優勝してここに来れて、まあ、今年はプレーオフも行けないでここに来て、だから多分雨も降ったと思うんですが来年また こういう機会があればぜひ優勝しましたって言えるように頑張りますので応援よろしくお願いします。はい、はい、ということで、バーベキューカレッジ、無事に終了しました。今城選手と田中亮選手でした。お疲れ様でした。お疲れ様です。はい、初参加の今城選手、かなりやらされてましたけれども、はい、今日はどうでしたか。すごいいい機会でしたね。なんかあんまりああいう調理とかやんないんで、うん、なんか楽しかったですね。本当に野菜とか切ったことってなかったんですか。はい、いやもう僕青汁で済ませてるんですよ野菜の栄養分取るの青汁で済ませて、野菜は買わないですね、自炊するって言っても。でも見事な包丁さばき。いやいや、もうあれはもう見たまんまできちゃったって感じ、ね、いろんなメニュー自分たちで作って食べましたが、お味いかがでした。はい、いや美味しかったですね。なかなか自分たちのバーベキューじゃやらないようなのがたくさんあったんで、うん、まあぜひやりたいなと思うんですけどそうですね、はい、設備があれば。そうですね、ダチョウもあればね、何でもできますもんね。わ、はい、かりました。はい、はい、2年連続参加、はい、田中亮選手はどうでしたか。いや楽しかったです僕もやりたかったんですけど、うん、僕が去年やってたんで全部ジョーさんにやらせてあげましたいやでもやっぱりプレーも丁寧ならばこういうのも丁寧ですね。はい、貴重面でしたね。ね、よかったと思います。わかりました。はい、はい、もうすぐ、まだ6月の中旬ですけれども、はい、まあ、シーズンも近くなってきましたが、シーズンに向けては今どんな準備を今城選手はしているんですか。そうですね、今本当チームから出されたメニューを、うん、まあ、みんなでトレーニングしてるんですけど、まあ、どんどんきつくなってきて、まあ、こっからが本当みんな集合してからがやばそうで、うん、まあ、ちょっともう緊張しちゃってるぐらいなんですけど、うん、まあ、みんなに置いてかれないようにしっかり今のうちに準備したいな。うん、分かりました。はい、はい、田中亮選手はジョーさんと同じですね今日何回目じゃ何回目じゃ今日。今日やばいな。それジョーさんと一緒で緊張してます頑張ります。はい、進み具合トレーニングいかがですか。はい、トレーニングの進み具合は本当その出されたメニュー、うん、
やってるんですけど、まあ本当に日々辛くなってるんですけど、うん、なかなかいいです。ですか。はい、いい感じで。わかりました、はい。はい、じゃあ今日はお肉食べていいだけパワーもついたと思うので、はい、はい、じゃあさっきのトークショーでも言ってくれましたが、来年は優勝して。優勝できましたってここで言いたいですね。はい、はい、わかりました。はい、バーベキューカレッジ、今城選手と田中亮選手でした。今日本当にお疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。